ご覧いただきありがとうございます。目覚ましが鳴った。一度止めた。その瞬間、運命は決まっていた。再び目覚めたのは出発5分前。脳がまだ夢の中にいたが、体だけは全力で反応した。靴下を履こうとして T シャツを頭にかぶり、パンツを履こうとしてズボンに両足突っ込んだ。最後の希望は制服だが、それは冷蔵庫の中にあった。なぜ？昨日の夜、牛乳を取り出すついでにハンガー代わりになるかもと思っていたらしい。記憶は曖昧だった。チャイムが鳴る。先生が来た？いや、母だった。今日、日曜日よ。すべての努力が霧と消えた。だが、心には熱い何かが残った。この奇跡の着替え劇場は、間違いなく誰の朝にも潜む現象である。ご視聴ありがとうございました。